ますか。膝くれ。膝かな。いやちょっと膝を切りするとさ、ハニトラのあれがちょっと。膝でしょ。別に。まあ、じゃあとりあえずちょっとほぐしますか。そうだよね。まあほぐし大事ですよ。だいぶほぐしてきたからね。でもハニトラで。そういうことか。今日はちょっとでも違うってことですよね。でも力入らない。全く。まあ明日が大変だよ多分。一番あかもしれない。 あれこの人は先ほどこうなるんですけど、さくらの方ですかね。そうですね。芸術祭上げに行こうかな。これ、この組み合わせはなかなか上げるの難しいんじゃないか。いやーいや ありますよ、しっかり。これやっぱあのフェーロンのさくらの飛びに対してのケアとか、うん、結構ね、バックジャンプ台形でちゃんと対空とか、そう、セビバックしてで下がるとか、うん、立ち回りの芸術点かなり取る人なんで。本当ですか。かなり取ります。じゃあちゃんと見ていきますか。そこは慎重ですね。慎重な立ち上がり。慎重ですね。素敵ですね。もうハメハメハ打って。ハメハメハ？ハメハメハっぽいでしょ。下に打ちすぎでしょ。ハメハメハ。飛ばないですね、桜が。やっぱ上は警戒されてると踏んで。そう。さあ確認ができない限定1。あれそうなっちゃうんだよな。限定1。あれ限定。俺マジで。使うと分かるんだけどさ。しかもあの2段目をどっちで、どれで打てばいいのかっていうのは発生違うんじゃないの。違うんだけど、弱、うん、だと届かないとこあるんだ。あーなるほどなるほど。おさあ今の見えづらいセットプレーはプラス 1？ おう俺に対してゆっくりやったのが間違い。なんか言い出したの今の限定前でさ、フェアプレイに乗っ取ってない。減点3。減点3。減点3。おお、うまい！うわー！あー！あー、今芸術点高かったのに。いや、今向こうだよ。向こうの小径が今、素晴らしかったね。小径、そう。そうだね。言うてもリスクないっすよ。おあー、まじ、時間的な関係だからね。言うてもあの小径リスクないっすよ。まあ、プラマイゼロだな、桜が。あそこ繋いでからね。うん、そう。いや、最後の俺はウルコン評価したい。なんすか？むしろ。あなるほど、なるほど、なるほど。おこれがペイロン、まあ、精度どう使い分ける、今の芸術点どう。ちょっとコメントしづらいな。プラマイゼロね。あ今弱、あうまい、あうまい、あ今のはプラス1ですね。1プラス1。あいい、オフラス支援はプラス1です。うまい、今の、あ3点上げる。俺それやりたい、それやりたいんだよ。プラス3、これやるけどちょっと難しいんだよね。慣れなんだよ。第2ラウンドだけでもう5点も稼いだ。素晴らしい動きだ。結構稼げるでしょ。稼いでた。稼げるけど。稼いだね。最後のあのいやらしい歩きよ。あれマジやりてるんだよ。マジ食らうあれ。1ラウンド目はなんか全然、多分1点も稼げてなかったんだけど。いや。2ラウンド目の。いや、あそこまで俺我慢したってことだよね。稼げないから。我慢した。おお早い早い。あー、ボートやる？なんで俺がやるんだよ。お前のトラベトだ。先ほどはあれですね、疑惑の EX 何でしたっけ、100列でしたっけ、ダメージが落ちて、ああありましたね。でなんか置き攻め重視だったのかみたいな。いやフレーム変わんないから、ああフレームも変わんないの。気持ち的に高いダメージ狙いたくて同時しちゃったんちゃうかと。それは、はい、いいっす。先生来ましたからね。まあそうですね。時間的に最強の報復勢が。この説見づらい。あ、これは保護色減点1ですね。今どう？あのすみません見てなかった。飛び道具見てからこれシール打ってあえて絞って。すごい。マイナス3だろそれ。こいつに対してはこれですよ。あ、うん、なるほど。卓別選択。そう、あそこ何がいいんだろうな。ダメージ取るのが一番いいのかな。昇竜拳。
橋が近かったらあれで竜巻で、おお、あれは熱くて、出た、うわ、マジか、リバサレベルの観点でしたね。あ、おお、さあこっから、あー、なるほどなるほどなるほど、詐欺飛びを匂わせてからのでしたね。詐欺飛びは裏をのでしょ、裏を、今のは裏をのです。全然詐欺飛びのタイミングじゃない、セスにゲームしてあげるの難しいな。おおお、わあ出た、なんだこいつ、相手のハートを壊す勝利でしたね。お、パスだ、お、おしゃがみ、あ、うまい、相手知ってる、相手知ってるぞ、本当に知ってる人は引き付けしよう。わあ、これはさすがに残るか、さすがに残るでしょ、ここから逆転したら一気にプラス5点でございます。横一発で終わりよ。それ聞くとやっぱりあれだな、プラス3ぐらいか。あーうわーやっぱあれだ、この時間のこの人にはちょっと、ちょっと厳しい感じだね。ほぐし半端ねえなこいつ。そうですね。ほぐし半端ねえな。支援がセスの勝利に勝つことあるんだね。初めて見たわ。ね。ギリギリだったじゃない。本当一番かなりギリギリ。だからお互い発生が5フレだから。あ、うん、そうか。はい。さて。コマネットでございます。ポイントは？ポイントは 5-0 かな。まあ一応前回 5-5 と言ったけれども 5-5 からじゃあちょっといきます。しきびからの6-0からのけしからん 5-5 上、けしからん来て、お前を狙い撃ちにしてるらしいからな。マジで4-5 まだ早いな、それまずいな。お前まだ早い、そしてお前黄色黄色の人からの、ちょっとまずいな。 5-2 からの、いやでもあの4番の人もワンチャン多分流れ次第で 5-0 いってるからね。うん、そうだね、うん、おお、大上で終わった。うわー、ちょっとバルログ弾いていいですか、あの下から2番目の方じゃないですか、うん、バルログ弾いていいですか。いやバルログマジきついんだけど、フェイロー、超きつい、多分バルログが一番きついよ。あ、フェイロー、うん、あ、そうなんだ。おそらく豪気より全然きついから。へぇ、レッカー打ちたいよな。え、俺一回戦誰だった？見てなかった。しきびです。しきび？しきびさんです。しきび。しきび。さあ、今日レベル高えな。お、この組み合わせ。ローズセス。まあ珍しいカードですな。パッと見厳しそうだけどね。ローズ側でしょ。そう。ただじゃローズのね、あのサテライトで使ってたセットプレーが相当強い。あ、全キャラ中でも多分最強クラスのセットプレー。まあそうなんだ、ね。どっから投げからですか。いやもう前投げから。前投げからとかは多分いろんなとこからいけると思うんだけど、そっから。ソウルスルーでめくったりとかするやつ、あれ最強っすね。リスクなくて半分、6割ぐらい減ったりするから、うん、へぇ、しかもガーサーしてもまだあの展開が悪くないっていう。電キャル中ここ最強クラス。うわ来た、うわっ、今のはうわっ、暗くて見づらいですねこれ。確かにこれはアートしてどっち、ここからの行動次第で。お、うまい、うまい、いい拾い方しますね。今のプラ6くらいあるでしょ。あるかもしれない。おいや、カウンター、大パンカウンターよりは絶対難しい。じゃ6対0ということで今6対0うん、まあまあ、お、そう、
今のどういう意図があったんだろう。いや多分攻め気味、いやあのね、落ちる方向分かんなくて、あ、こっちと間違えた、うーん、じゃねえな。でガメハスだったらこれから結構セビキャンコンボで減るんだ。うーん、おお、ガメハスだったらセビキャンしなくてよかったかな。おお、今の玉よけたの芸術点高い。ガメハスの固め、うわうまい。ああ、ジャンプ台系うまかった今の。あれ2点、ね、2点から3点くらいですね。え、ちょっと待って、俺あのソニックブームをサテライトを消さずに避けたのが俺一番芸術点高かったんだよ。あれそれ どうやって避けてたっけ。ちょっとごめん、そこね、ジャンプだったんだけど、普通にジャンプだったんだけど、ジャンプだったんだけど、あ、なるほどなるほど。あれ飛び飛びで消えちゃうから、うん、当たったらね、消さずに着地しちゃっていうのはなかなかいいですよ。それって狙えるもんなの。多分狙えると思うんだよ、ね、あ、マジで、うん、狙えるんだったら相当高いね。まあ運ゲーの可能性高いですけど、あ、そうね。いや俺あれちゃんと把握するの難しいでしょ。ローズ、ローズ相当やり込んでないと、球の位置とか、なんか球を当てないようにさ、投げたい、そう、ね、投げたいけど、結構難しいよね。特に2個ついてると、次の球が来るまで早いから、そう、球1個だったら、後ろの方に球があるときに、前に進んで、うん、ちょっとずつ、いけるね。やりながら投げとか狙えるけど。さあ、この組み合わせはどうですか。じゃあ、ガイルがいけるという話を。あれ結構いけるんちゃうかって思ってるんですけど、でも結局は、まあ、俺はルーマス有利だと思います。お、あ、うまい、今の垂直ジャンプうまい。お、そうなんです。暴れを潰す、あ、なるほど、暴れを潰すなら垂直ジャンプ触ると思う。あ、前じゃダメなんですか。前だとね、引っかかっちゃう。シャガパングラップとかチューパングラップとかに引っかかっちゃう。さすが、垂直ジャンプだとなぜか引っかかんないっていうね。おっ、よっしゃ、抜ける、パチ台系抜ける、確かに、おー、おー、そこー、まだかっ、しかしこれは裏から、おお、いや、3連救世主はちょっと芸術点高いな。3連救世主、まあ、魂のこもってる、ね、そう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 、救世主って感じがします。救世主ガードしたら安定行動はないよ。ガイドはね、そんなないんですよ。あんまりリターンの取れる行動ってなくて、あ、小さい、まあ、アッパー潰れた、やっぱアッパーでしょ、どうぞ狙ったのかな、まあ、アッパーって判定そんな超強くない、あ、まあ、タイミング次第出ないとね、うん、あとさ、ファルコンを狙ったアッパーとか出す、うん、だからね、もう判定が消えてる頃に乗っかられちゃうと、おお、あ、出た、これうわー、今かっこよかったんだけどな。と、はい、おお、近距離ダイバー、近距離ダイバー、今近距離ダイバーなんですよ。さすが、遅そうだな。あー、おお、やる、さすが、おー、レンガ、あーっと、これは、おー、厳しい、なるほど、やるな、はい、おー、投げ続けて、こっから、おお、おー、そこでサマ出す、やる、今の芸術だな、ここは、おお、おお、あー、ここでセービング、一点読み、俺はびっくりしたね、今のは通した側が高い、おお、うまい、わー、できる、あ、うまい、うまいね、これむずいんすよ、これむずいよね、むずいんすよ、うまい、そう、俺が、うわ、あそこは見てる、しかしゲージは、これは怖すぎる。わあ、やばい。イメージがあります。しかし一回通すと、通せる。このゲージを、これは苦しいか。ファルコン通したい。あー、あー、いや、あと一回です。一回。ゲージはどういうの？どういうゲージの使い方をするか。お、あー、なるほど。投げこすりは無理だ。今の投げこすり俺上げたいな。あげた。さんは壊しちゃってました、ね、いい投げこす
いい瞬間で、うん、いやお前俺のサーマン怖いべっつって、確かにノーゲージで打ちましたからね。そうそうそう、怖いべ。最後の最後でノーゲージサーマンが生きたと。そうさあ、これはしきびさんが揃ったところがあるのか。まあバルグ行ってもらってでもこれ組み合わせどうなんだろうな。これバルログきついんじゃないの。うーん、そのことないの。いや多分足がやっぱ速いからホンダがかなり近づきにくいと思うんですよ。あ、まあ体力リードできるかできないかがやっぱすごい大事なところっぽいよね。あとね、まあ、あのとりあえず、まあ、大頭突きとかザードしたらスプレンディッドプロ確定だし、あ、ね、EX 続きもワンチャンなんかバルザップがかくったっけかな。あ、いや、かくんなかったよな。おお、かくっちゃう。タチガードからの。いろいろかくありそうだな。お、端来て。コンビニが。これで体力リードしました。あ、これ、きつそうですね。端やばいですよ。入れ替えました。うん、問題は端行くまで。おお、いい、いいことを今やってるな。全然下げてない確かにしゃがみやかな体育を。さあやっぱね、強い人とやってるとさ、うん、相手を信用するっていうところがすごいあるよね。あるね、あるある。この飛びをしてきたってことは詐欺飛びみたいな。だから分かってはいても、うん、プーつって手出せないね。ガードしちゃったり。おっ、あ、で今なんや、あの運量に、いや、あの10秒ぐらい爪取らせなかったじゃんそこが、あ、そこ来た。あ、そこ、あ、うまい。相手がついてます。あ、出なかった。スプレンディッドグロー出なかった。これは体力は若干本田よりか。どうする、仮面も取らせない。お、これは、うん、あ、それは、あ、これで体力が入れ替わったか。入れ替わった。入れ替わった。丸もきつそう。おー、いい。うわー、マジか。それはうまい。あー、削れない、削れない。おー、あー、でもね、今 EX なんですよ。ということは頭突きのミスの可能性が高い。あ、そうなんだ。ミスで出るんだ。なんかもうぐるって回っちゃって出ちゃう。雰囲気とかも。音響 EX もうちょっと強くなってもいいよな。そうだね。投げ前がちょっと長くなるくらいなんだよね。芸術使う意味があんまりないからな。おお、確定。確定。おやる。今の芸術高いです。おっ、バカしてる。いきます。これガード君だけでもダメっぽいもんな、バルログ。あ、これかわいそうだね。おお、うん、おお、もうただいじめはんねこれ。あ、次取れ、あ、そろそろ仮面取れます。これ、あ、中断。2発目から。どう、さあ。これは本田側は。バルログ戦この人慣れてんな。ね。うん。それはだってあれだぜ。BP2 万3000だよ、本田で。確かに。仮面削るね。仮面取れません。取った、あ、取ったか。取った、取った。これバルログも落ち着いて、うん、ちなみに仮面取れると防御力下がる代わりに攻撃量が上がるから、うん、あ、仮面外してからピヨった時にコンボ決めた人だもんね。そう、あ、そうだね。あえて仮面取るっていうコマンドがあるから。挑発とかじゃないんだ。そう、あれワンゲージ使うのかな。え、マジで、うん、ゲージ使うとこあんだ、うん、あ、じゃあ結構違うの。どうなんだろう、 1.1 とか、まあそんなもんじゃない。で、覚えてない。うまい、マジうまいな。あ、今のはうまい。やるな。今プラス5点です、僕の中では。プラゴ、プラゴ、今のはプラゴ。布石がありましたからね、バックジャンプとかを、うん、ね、結構見せといて、そっからおお、これは、あ、今の一発痛い。足から出たい。きつい。お、空中くらい。足が空中ヒットしたんだ。これは、あれがない。警戒心だけな、この人。はい、やばい。体力使い。お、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 お。1ゲージで攻撃力が 10% アップ。それで防御が 10% ダウン。10% か。あれ、防御力って 10% しか変わんないの？みたい。まあ、でも、そんな、そのもんか。でも、1000の体力のキャラとさ、900の体力のキャラは全然違うよね。確かに。でもやっぱなんか、仮面取れたバルログはめちゃめちゃ減ってるように見えるね。お、わー、そこでやっ
と通った。あ、逃げる。これもなんか、そう、ゲージを貯める。何でなんだろうな、アンバルセロナ。俺も X やってるとね、とりあえず意味のないバルセロナは、打ちたくなってしまうんですよ、この組み合わせ。なかなか攻めれないから。意味のない。あ、そうなんだ、攻めれないんだな。いや、すごい手堅い感じでしたね。なんなぁ。バルログ行きましたね。お、慣れてますな。行きましたよ、バルログ。あ、行った行った。ただ一回戦から圧倒的なんです。逆にね、その壁を突破したかったね。お前それはずるい。それはずるい。いや、俺バルログとやりたかった。一回戦壁ですから。一回戦壁ですから。いやー、バルログ倒したかったな。ゲーセン決めに行くか。まんましきびさんと結構やってるけど、うん、勝率かなりいいよね。いや、もうキャミセンもう終わらせたんだよ、数年前に。数年前、数年前キャミセンと接戦な。接戦も終わらせたんだ。ああ、やっぱビコワンさんくらいみたいな話。接戦はうまい。まあいるからな。中盤、中盤前できますね。この中盤に対してリスクなかなか難しいんじゃないですか。そう、あれね、シャオハイがやってんの見てびっくりしたね。あれすげえいい技じゃんって気づいた。A4戦めちゃめちゃうまかったな、ね、あら、あ、高い。あ、今見たコンですね。 あれ今のしゃがみ中盤ちょっと、あー、いい。そのコンボはもうプラス2です。プラス2対、あー、今ね、コパン出すんだったら今後やった。今の後ろ歩きちょっと評価してほしかったな。画面端攻防、ずらして中盤。おっ、あー、出た。キミさんは打ってきますよ。あ、こわこわ。しゃがみ中盤、しゃがみ中盤でしょ。やることは結局あるんですか。お、うまい。なるほど。このラウンド軸はあの四季美さんの素晴らしいコンボがプラス 3,4 点を稼げてますね。あ、今の整備ワークしてプラス2です。ちょっとポイントの基準甘くないか、うん、甘くないですかね。細かいのは全部1ポイントで。打とうてくる。あっ、あー、私が出ながら、むしろ切り替えを評価してほしい。もう何でも褒めなきゃいけなくなっちまうじゃないの。切り替え。おっ、おっと、こっからこれ難しいか。おっ、打ってきますね。おっ、爆戦。あー、しょうがないのか、これは難しいところですね。切り替えを評価だな、ちょっと。もうやりきって分かったね。おお、お、当たんない系の人、当たんない系の人だな。向こうも分かっちゃったね。昇竜と爆捨てをうまく使い分けて。そこです。うまい。ああ、ちょっと待って。うわあ。いや、今のグラップのバカバカしいな。確かに。しかも俺グラップ押してねえもん。何したの今。いや、あれね。支援入力して。あ、違うっつって。ああ。違うっつって。戻ってこれなかった。入力したから。入力しか持ってない。まあ、やっぱまあ終わった組み合わせとはいえね。いや、まあ、芸術点取り行ったのが間違いだったな。あの途中の EX レッグはマイナス5点だったの。マイナス5点5点もいきなりで。EX レッグは基本的にそんな、まあ、ローリスクなんだよ。そうなんですよね。ぶっちゃけあのローリスク入りたんすぎる技だからね。正直言ってあれなんですよ、お膝の間に受ける方がバカなんですよ。ああ、キャビに入れてる。
なるほど。あれでもちゃんと置き攻めやられたらセビーバックスもさ刈られちゃうわけでしょ。なんかウルコンとかも当てられたら一点読み、さすがに一点読みじゃないと無理ですね。当たってた場合はここもいけないの？ん？当たってた場合、当たってた場合セビーが当たったんだね。ノーマルストライクは厳しいよ。あ、ノーマルストライクは厳しいよね。あ、じゃあ回してたら結構きついんだ。一応回してたら一応いけるけど、ライパンとかにすればいけないのかな。いけそうかな。だからあれでバク、セビバクしてからすごい安定なイメージだったけど、シャオハイが全部ノーマルなんだっけ、スパイラルアルドとか、うんうん、ウルコンとかやってて、あれをやられながら、あれやりながらノーマルヒットの時にちゃんとコンボいけたら結構きついよ。あれなんですよ、本来セビバックスってそんなにしないんですよ、うん、セビマイスってなんですよ、キャビン戦で、はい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 、入れ替わる。そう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 、だからまあグラップとストライクの角がだるい時にセビグラバックスでは使いますけど、うん、まあ、基本的にはまあセビマイスで抜けれるんで、うんうん、でちょっと深めに刺さってる時だけ、でもそれってあ深めに刺さってる時だけセビバックスにするんですけど、それって縦になってないんで、うん、別にガードから支援こすりの縦に持ってってもいいし、お、あ、これ、これ中足出て中盤か。うわー、あ、大丈夫かしら。おー、削った。今の H って結構珍しいよね。え、結構負けるもんなんじゃない？一本負けが普通なの。そうだね。まあ同時発生と同時に、うん、もう無敵ないんで。重ねなかった。渋い、渋すぎる沖縄ですね。おー、うまい。あー、いい。今かぶってんの。うわ、うわ、あるな、これは。あ、うまい、うまい。おー、いや、すげーうまかったな。いちいちいい選択するな。さすがやり込んでんな。セビ解放バックステウルコン、そんな難しくないんじゃない、まあ、まあ、難易度はそんなでもないけど、その選択ってのがいいな。まあ、セビニを隠らせてるのもかなり評価高いと思います。ローゼン結構やってんのかな。結構ガル慣れてないと厳しいはずなんだけど、まあ毎日ランクマにいらっしゃいますからね、この方は、ね、すごいよね。うん、やり込みパネ。さあ、キャミ対ホンダです。これなんか結構キャミ使いもなんか嫌だって言ってるよね。ヒヒ、ね、たくりづらいよね、やっぱ。うん、すげえ、なんかキャミがもう待たないといけないんじゃないか。逆かな。別に攻めた方が本当は効率がいいんだけど、事故っちゃうから、うん、触ったら、うん、触るまでは結構めどくさそうだけど、そうだね。大パン。キャミーのさ、早出しの昇竜もさ、160じゃん、うん、結構なんかそれを狙ってやってる人ってあんま見ないね。見ないね。だ、本田戦とかはあの垂直ジャンプとかもあるから早めに出して、うん、ちょっと得っていう。ああ、なるほど、なるほど。まあ、だからやってるんだと思うかな。うん、おお、やるな、ね。なるほど。うまい。おりゃ。ゲージが。キャミ。どこで。リエクストライクを。おお。これは。合わせて。見えない。何あれ。めくりだったらやばいよ。まあ、本当はちょっとめくりになりやすいんですよ。へえ。今のめくりだったらすごいね、うん、やばいね。おしかもなんかワンチャンめくれてそう なんか当たり方になってたからね。めちゃめちゃ体感だったけどね。この組み合わせは、まあ、いかにジャンプダイビットの先端を当ててから、まあ、どうたくるか。うん、これめくりになってんの。結構簡単にめくりなんだ。そんなに。いや、ほんとめくり今のはめくりじゃない。うわー、打ってきた。 EX ストライクがめくりになることってそうそうないんだよ。俺もないな、知らない、それは。
うおできる、うん、あー、裏行ってくださいうっさんくせに起きたけど、枯れないこれは一発ずつ隙を当ててからおお、すげえな何読みだうん、読んでるもうゲじゃないあーあーこれはうんこに来たかったおーえ、マジあーあれ大抵よりタイルがあるからあそこ EX100 列だったらゲージ点高かったな確かに終わるねうるい、うん、むずいだろう下がったら EX100 列それダメ下がったら、うん、あおーこれはワンチャンあるかここからいやありますよおぉバックステム力強いこっからあーっとわあ多分グラつぶし系で食らっちゃってるんだろうな普通にうん手出してたねどれや当ててえまだありますよほんだ以上軽くあるかなめくったきついな威力高いおあー出ないよこれうわーかっこいいあれ読みあーこれはあーよし最速一応 EX 頭突きとの呼び合いになっちゃうかなしかも EX 頭突き死んでるからうん、うん、すげえ読みだったなー、まあ、ワンちゃん今駒投げやってたんちゃうかあーさすがにか分かんないね、まあ、何やってくれてても夢があった感じだったね最後ね。これはガエルさすがに好きだろこれはさあ決勝はガエル対キャミですかこれどうなんだろうないやキャミがもう慣れてないときついはず一応まあでも、まあ、でもこのご時世慣れてないでもあるからな慣れてない組み合わせやっぱやってても忘れちゃうっていうのは結構あるじゃないですか。春季戦とかもうまさにそうだよね。どうやんだっけかな。そう。ハザにセビステとかがもうとっさに出ないのが当たり前みたいな感じになっちゃって普段からやり慣れてるかどうかっていうのが。うん、でもまあブルーエンブレムさんは多分キャミー戦は相当慣れてると思います。スーパーの頃やっぱ相当対戦してたからね。下のためがあるのにサマー出せないなんかもどかしさってありそうだねガエル超早めに反応すれば一応いけるのあこんな感じそうそうそうなるほどもうただ判定で落とすノーマルジャンプだったら、うん、そのまま行っちゃうとかありそうだね今のいい今のだよおおマジでいい、ね、そこため完成させてるおめえやるないい先端だねいやーいい中足打つな右側は上からいつ乗っかるかあー今の読みドンピシャ確かに今降りたのもおおあー、まあ、一番それはまずいやつうわーどうしたあどうおおあ空中ヒットあーつながらないけどオッケーやるなうんうめえこれなんか安いと割り切るのかな、うん、むしろまあ実際食らっていいよね、うん、あんな小径の空中くらいだな使ったぐらいだよね使った時がもう絶望始まる、うん、それ中足がうるそうだなうわ、ん、そこで来ましたあれは多分エイリンスペシャルあれはもう、うん、打ってて、うん、いや打ってた見てからとかじゃないよ置いてた大体投げ、うん、確かあそこ飛びたくなるからなそうそうそう結構キャミー戦ね投げ食らうとショックでかいんでそうすると飛びたくなくなるのあそのとガイル側相当有利なおーうめえ優勝だわ鉄壁の守りですわ完全に心を壊しましたねまさか鉄壁の守備このキャラが最強キャラになると確かにこれは芸術戦もぶっちぎり1位今日いいっすね、うん、両方のタイトルですよこれトーナメントの勝利と芸術戦あ確かに確かに一番高かったね芸術展、うん、おめでとうございますはい、ブルーエンブレムさんでした
途中で負けちゃいましたけど、あのフェイロンの人もかなり技術点高かったんで、まあ切り替えたなあれは。フェイロンの人はありがとうございました。はい、ありがとうございました。あの切り替えを評価してほしいね。何を覚えてたかっていうと、やっぱ